今回はホワイトチョコを使ってプラチョコを作っていきたいと思います。ホワイトチョコは板チョコを2枚使います。板チョコはメーカーによって重さが違うので気をつけてください。湯煎で溶かしていきます。水が入らないように気をつけてください。水飴 30g を測ります。この水飴は硬いので水を足すことにします。水飴の硬さで水の量は調節してください。電子レンジで30秒ほど温めます。水飴を溶かしたチョコの中に入れます。混ぜていくとだんだん固まっていきます。ちょっとボソボソしているので水を加えて調整します。水を加えて練っていくと滑らかになってきました。油のようなものが出てくると思いますが、カカオバターなので気にしなくても大丈夫です。一度ラップに取り出します。冷蔵庫で冷やします。分離したカカオバターはパンに塗るなどの使い道があります。冷やして固くなりました。加工しやすいように薄く伸ばします。薄く伸ばしたらハート型の抜き型で抜きます。これだけでハート型のチョコができます。味はキャラメルのような食感のチョコレートです。続いてバラを作っていきます。チョコを丸く抜いていきます。丸く抜いたチョコを花びらの形の楕円に成形していきます。まずチョコをくるくると丸めてバラの中心を作ります。くるくる巻いた花びらの3分の1重なるように次の花びらを巻きつけます。また3分の1重なるように花びらをつけていきます。花びらの先端を軽くつまむとよりバラっぽくなります。ちなみに手で伸ばすのに抵抗がある場合はこのように綿棒で伸ばしても大丈夫です。好きなボリュームになるまで花びらをくっつけていきます。
根元が太くなってしまった場合はハサミで切り落とします。これで完成です。ケーキの飾りなどに使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。